メタン、今日はお金の話なのだ。1万円札の顔、福沢諭吉先生なのだ。この立派な秀人はきっと昔からお城でふんぞり返っていた超エリートお殿様に違いないのだ。僕も生まれながらの勝ち組になりたかったのだ。あら、ずんだもん。それは大きな勘違いよ。福沢諭吉は実は下級武士の出身で、若い頃は当時の社会に不満たらたらだったのよ。むしろこんな世の中間違ってるって壁を殴っているような怒れる青年だったの。この立派なおじさんが不満たらたらの下級武士？てっきり苦しゅうないとか言ってるタイプだと思ってたのだ。彼はただの偉人じゃなくて、壮絶なコンプレックスをバネに世界を変えた超アグレッシブな成り上がりなの。今日は福沢諭吉の意外な反骨精神と狂気すら感じる努力の日々について解説してあげるわね。身分地獄の少年時代と父の無念。まず彼が生まれた中津藩、現在の大分県は身分制度が異常なほど厳格だったの。同じ武士でも上司と下士の間には絶対に越えられない巨大な壁があったわ。道で会えば下士は泥に頭をなすりつけてお辞儀をしなきゃいけないし、子供同士ですら遊ぶことも許されなかったの。同じ武士なのにそこまで差別されるのだ。理不尽すぎて耐えられないのだ。特にからかったのが父親のことで、父は非常に優秀な学者だったのに身分が低いというだけで一生地味な会計係しかさせてもらえなかったの。諭吉はこれを深く恨んで、門閥制度は親の敵、仇と断言しているわ。親の敵っていうくらいこの理不尽なシステムをぶっ壊してやりたいと思っていたのね。神様を踏んづける実験。なるほど、それで世の中を恨んでいたのだな。でも心の中で文句を言うくらいしかできなかったんじゃないのだ。いいえ、彼の性格はもっとロックよ。ある日彼は罰が当たるという迷信を疑って神社の神様のお札をわざと足で踏みつけたの。それどころかなんとトイレで紙の代わりに使ってみたそうよ。やあ、何をしてるのだ。罰当たりすぎて怖すぎるのだ。結果何事も起きなかったわ。彼は体を張って権威やたたりなんて人間が勝手に作った幻だと証明したかったのね。幼い頃から見えない恐怖で人を縛る社会の仕組みを見抜こうとしていたのよ。狂気の敵塾時代。ただのヤンキーかと思ったら鋭い視点を持っていたのだ。でも勉強の方はどうだったのだ。20歳過ぎて大阪の敵塾に入ってからは狂気じみたガリ勉生活よ。彼は数年間一度も枕をして寝たことがないと言っているわ。机で勉強して眠くなったら突っ伏して寝る、布団で寝る概念を捨てたのよ。ブラック企業も真っ青なのだ。当時の彼らにとって知識だけが身分の壁を突破する唯一の武器だったからね。身なりは汚くても頭の中身は将軍様より上だという強烈なプライドで戦っていたのよ。世界への絶望と転換。すごい執念なのだ。そこまで勉強したらもう怖いものなしなのだ。ところが人生最大の挫折が待っていたの。猛勉強してオランダ語をマスターして横浜に行ったら看板も会話も全部英語だったのよ。世界の主流は英語でオランダ語は役に立たなかったの。うわあ、何年もの努力が無駄に。僕なら内テクに帰るのだ。でも諭吉はその翌日からこれからは英語だって切り替えてまたゼロから勉強を始めたの。このバイタリティでチャンスをつかみアメリカへ渡った彼はさらに衝撃を受けるわ。現地の人にワシントンの子孫はって聞いたら、さあ普通の人だよって言われたの。日本なら家柄が全てなのに。そう、家柄じゃなくて今何をしているかが重要という実力主義の社会に彼は脳天を打ち抜かれたのよ。学問のすすめの真意。帰国した彼が書いたのが学問のすすめよ。有名な天は人の上に人を作らずの続きには実はこう書かれているの。人は平等だが現実には貧富の差がある。それはなぜか、学ぶか学ばないかその違いだけだ。いえ、みんな平等じゃなくて勉強しないやつは落ちこぼれるぞっていう厳しい宣告だったのだ。その通り。理不尽な扱いを受け悔し涙を流した彼だからこそ、親や国のせいにするな、自分の実力で這い上がれと伝えたかったのよ。まとめ。どう？福沢諭吉のイメージ変わったかしら？めちゃくちゃ変わったのだ。ただの偉い人じゃなくて理不尽と戦った熱いロックな努力家だったのだ。お札を見るたびに
勉強しようで怒られてる気がするのだ。そうね。彼の原動力は怒りと努力だった。1万円札を見たら彼からの自分の実力で運命を切り開けという熱いエールだと思ってちょうだい。わかったのだ。僕もおやつを勝ち取るために実力をつけるのだ。その意気よ。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは日本の侍に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。日本の歴史に興味があるならチャンネル登録や他の動画も見てみてね。